続く。俺思ったんだけど、わざわざこのベルトをねバラバラにしてたのがそもそも良くなかったと思うんだ。ってことはこいつをあらかじめこうやって一本につなげた状態で置いておけば次こそ成功するんじゃないか。だから今回はこれ、ね、若干反則気味だけど時短モードでやってみたいと思う。ではまだ幸いコーラも半分残ってるからね。ちょっとね最近の調子が良くないんでコーラ自体がきついんだけれどもいきます。